ね、夢が叶ったんだよね。ママとユア初めて親子でライブに行きます。じゃあ実はね、聞いて、ママはね、もうエグザイルのファンになってからすごい長いんだけど、期間がもう長いんだけど、何自慢してるんだよ。自慢じゃないよ、ママ年だもん。でだけどユアとずっと行きたいと思ってて、それは叶えたことがなかったんですけど、やっと叶います。はい、私のお母さん、まあ、ユアモモのおばあちゃんはね、エグザイルさんのデビュー曲からファンなので、一緒にねライブに行ったりしてたんですけど、ユアはねやっとねもう入れる年齢になったので行けます。やった、行ってきます。じゃあユアがおんぶして連れてくる。もちゃんも本当行きたいけどね。ガセーのあーすごい、大きいこれ、美味しいよ、食べない。ママ傘差すの忘れてた。あ、そう。ねえ、ママやらかしましたね。ユアのこと言えないじゃん。ユアがねアイスクリームこぼしたんですけど、それで怒ってたら、なんとママはその後コップは割りました。あとコーンスープみたいなスープ残ってるのも全部私やった。ねえ、もうすごい迷惑かけちゃった。すごい謝ってきたけど、もし動画見てたらもっと謝、あのすみませんでした本当に。この時の会話、名前間違えた、ユアじゃなくてユラにしちゃった、ごめん、もう何やってんだよ、まあいいか撮るか。そしてこの後まさかの、一番嫌だよね、この時寂しいから。アンコール。とか綺麗です。アンコール。入ります。でもね、金曜日、あ、月曜日いいことあるから。何？何でもない。今ね、YouTube 見てるっていうファンの方が声かけてくれました。ママこんなボロボロの顔でやっちゃった。ボロボロ。ね、やばくないの？もうやばい顔。髪もやばい。で、岩桃のカード渡しました。はい、優しいね、ありがとうございます。ありがとう。知っててくれてありがとう。まさかだったね。まさか。はい、何の曲が良かったですか？花火です。花火が良かった。おー、しっとり系だね。確かに良かった。花火と2番目で、うん、あのエリー一人で踊ってる。ゴム。三代目のゴムだよ。お疲れ様でした。お疲れ様ですけど、ありがとうございます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。明日、あの、変な人やん。明日を買いました。明日、結局っていう声は、そういうベルをつけます。で、よだれをここに前に出して、でもその方法知りたくないと思うから、誰もその方法ね、その方法知りたくないの。何ラッキーとかッキーって、私の心の中は今3代目のいっぱいなのよ。そしたら、うん、アッキーとイッキーもあるね。イッキーやっぱウッキーもエッキーもあるね。そうだよ。やっぱオッキーもマッキーもカッキーもクッキーもクッキーもクッキーもあるね。そうだね。カッキー、ポッキー、プッキー、プッキー、ピッキー、あと何だろう、タッキー、あ、チッキー、もういいよ、チッキー、もういいよ。今日も見ていただきありがとうございます。ユアがねライブ中ぴょんぴょん跳ねてて、見ててすごい可愛かった。いろいろ二人でね感動して幸せな一日でした。ライブ終わっちゃうと寂しくて、
なんか現実に戻った感があるけど、ツイッター開いたらいろいろな皆さんからメッセージ届いてて嬉しかったです。それではまたねー。